今回は、モンゴメリの赤毛の藩全編を朗読します。やってきた少女アン。爽やかな6月のある午後、レイチェル・リンド夫人の家の周りは薄いピンクの花が真っ盛りです。明るい光がさんさんと降り注ぐ窓辺で、リンド夫人は縫い物をしていました。すると、おや、あれはマシュー・カスバートだ。この仕事の忙しい時に、よそ行きの服なんか着込んで、馬車でどこへ行くつもりかしら。後でちょっとひとっ走りグリーン・ゲイブルズへ行って、訳を聞いてこよう。わからないことには気持ちが落ち着かないもの。この、リンド夫人という人は、およそこのアボンディ村のことなら何でも知っていました。いつもお気に入りの窓辺に座って、手仕事をしながら、周りのものに目を光らせ、何かおかしいと気づくと、それをはっきりさせるまでは気が休まらないのです。そこで、リンド夫人はお茶を済ますと、そそくさと出かけて行きました。グリーン・ゲイブルズは、年取ったマシューとマリラの兄弟が住む、緑色の切り妻屋根の家で、家々が立ち並ぶアボンリーの街道からかなり奥まったところにあります。まったく、あの二人と来たら変わり者だよ。こんなに世間から引っ込んだところに住んでいて寂しくないだろうかね。そうつぶやきながら、リンド夫人は家に入っていきました。台所の扉を閉め終わらないうちに、夫人はテーブルの上に何が用意してあるか全部頭に入れてしまいました。お皿が3枚ある。ということは、マシューが誰かお客を迎えに行ったわけだね。でもお皿は普段使いのものだし、リンゴの砂糖漬けとケーキも1種類しかない。大して重要なお客でもなさそうだ。じゃあマシューがめかし込んでいったのはなぜかしらね。こんにちは、レイチェル。ま、おかけなさいよ。皆さんお元気？と、マリラが言いました。マリラは、背の高い、痩せた女で、白髪のちらほら見える髪を後ろでひっつめて、ピンで留めています。頑固な、冷たい感じがしますが、口元に、かすかに、ユーモアが期待できそうな気もします。この、痩せた、かたくなな独身女のマリラと、肉好きのいいおしゃべり好きのリンド夫人。まさに性格は正反対ですが、むしろそのためか、二人の間には長年の友情が続いていました。ええ、おかげさまで。でもあんた具合が悪いんじゃないかい？さっき、マシューが出かけるのを見たもんでね、お医者を呼びに行くのかと思ったんですよ。リンド夫人の言葉に、マリラの唇がおかしそうに歪みました。知りたがり屋のリンド夫人がきっとやってくると分かっていたからです。マシューはブライトリバーへ行ったんですよ。ノバスコシアの孤児院から男の子を引き取って育てることにしたんでね。夕方の汽車で来るんですよ。え？驚きのあまり、リンド夫人はしばらく口がきけませんでした。マリラ、それは本気？
なんでまたそんなとんでもないことを考えついたの？友達の私に相談もなく決めるなんて、と夫人は少し腹立たしげです。マシューももう60でしょ。前みたいに働けないし、この頃心臓が悪くてね。だから孤児院から10か11くらいの男の子をもらって育てれば、いずれ手助けになるだろうと思ったんですよ。やめた方がいいと思うね。ついこの間、新聞で孤児院から引き取った男の子が放火したという記事を見ましたよ。それから、井戸に毒を放り込んだ子供の話も聞いたっけ。ただし、そっちは女の子だったけれどね。そうでしょ。私らは女の子なんかに用はありませんよ。と、マリラが言いました。リンド夫人は、マシューがそのみなしごを連れて帰ってくるまで待っていたかったのですが、まだ2時間はかかりそうです。そうだ。これからロバート・ベルのところへ行って、このニュースを知らせてこよう。きっと大センセーションを起こすに違いない。楽しみだこと。グリーン・ゲイブルズを出ると、リンド夫人は思わず声に出して言いました。まったくこの世の中何が起こるかわからないね。グリーン・ゲイブルズに子供がいると考えるだけでも不思議な気がするよ。マシューもマリラも子供なんか育てたことがないくせに。その子供が本当にかわいそうだ。さて、マシューは、クリゲの馬の引く馬車を走らせて、リンゴの花の甘い香りが漂う道を、ブライトリバーへ向かっていました。マシューは、内気で不愛想な老人で、前かがみの肩まで髪が長く垂れており、ふさふさした茶色のあごひげを、20歳の時から蓄えていました。ブライトリバーへ着いたとき、汽車が見えなかったので、マシューは早すぎたのだと思いました。長いプラットホームはガランとしていましたが、その一番向こう端の砂利の山の上に、女の子が一人しゃがんでいます。誰かを一生懸命待っているように見えます。ちょうどそのとき、駅長が出てきました。5時半の汽車なら、もう30分前に出ちまいましたよ。だが、あそこにあんたを待っているお客さんがいますよ。待合室で待つように言ったんだが、外の方が想像の余地があるとかなんとか言ってたっけな。わしは男の子を迎えに来たんですよ。スペンサーの奥さんが連れてきてくれたはずだが。マシューは困りきった表情です。駅長はヒューと口笛を吹きました。じゃあどこかで手違いがあったんですな。スペンサーの奥さんは確かにお宅では女の子を欲しがってると言ってましたがね。ま、とにかくあの子に聞いてみることですな。そこで気の毒に大人でも子供でも女は大の苦手のマシューはおどおどしながらその女の子の方へ歩いていきました。少女はさっきからずっとマシューを見つめていました。年は11歳くらいで、竹の詰まった窮屈そうな粗末な黄色っぽい服に、色あせた茶色い水平帽をかぶり、赤い髪を太い2本のおさげにしています。顔は色白で細く、そばかすだらけ。口も目もとても大きく、特に目は、光や気分によって緑色にも灰色にも見えます。さらにもっと鋭い観察をすれば、その少女の尖った顎は強い意志を示しており、目は生き生きと輝き、口元は甘く表情豊か、額が広く張っているということがわかるでしょう。マシューがそばへ近づくや否や、その少女はパッと立ち上がって片手を差し出しました。もう一方の手には古ぼけた手提げカバンをしっかり持っています。グリーン・ゲイブルズのマシュー・カズバートさんでしょ。少女は
はっきりした可愛らしい声で聞きました。よかった、おじさんがいらして。もしいらっしゃらなかったら、あそこの桜の木の上で一晩過ごすつもりだったのよ。どうせ朝になればきっと来てくださると思っていたから。マシューはその痩せた小さな手を握りながら思いました。こんなに喜んでいる子供に間違いだったとはとても言えない。とにかく家へ連れて行ってマリラに話してもらおう。遅くなって悪かったね。さあおいで、そのカバンを持ってあげよう。いいの、これ重くないし、持ち方が悪いと取っ手が取れてしまうんですもの。ああ、おじさん家の子供になれるなんて素敵。本当の家族なんて今まで持ったことがないんですもの。二人は馬車に乗り、村を通り抜け急な丘を下っていきました。頭上の土手に花盛りの桜やほっそりした白樺が何本も並んでいます。綺麗じゃない、あの白いレースみたいな桜の木を見て、おじさんは何を想像する？と少女が尋ねます。さて、わからんなぁ、とマシュ。あら、もちろん花嫁さんよ。純白の衣装に美しいベールをかぶっているのよ。私見たわけじゃないけど想像できるわ。どうせ私なんかみっともないから誰も結婚してくれと言わないだろうけど、綺麗な服は大好きなの。だからこの古ぼけた服を着せられた時にはがっかりしてとても恥ずかしかったわ。でもね、これは素敵な青い絹のドレスだって想像することにしたのよ。まあ本当にプリンスエドワード島って花いっぱいの島なのね。世界中で一番美しいところだって聞いたわ。こんなところに住めるなんて夢みたい。ねえおじさん、どうして道が赤いの？さて、わからんね。いいわ、そのうちにわかるでしょうから。何でもかんでもすぐにわかっちゃったら面白くないものね。ねえおじさん、私喋りすぎる？だったらそう言って。自分でも内心びっくりしていましたが、マシューはこの少女のおしゃべりを楽しんでいました。いいや、好きにしていいよ。まあ嬉しい。おじさんと私きっと気が合うだろうって分かってたわ。おじさんの家には木がたくさんあるんですってね。嬉しいわ。ねえ、小川は近くにある？そうさな。あ、あるよ。家のちょうど下手にな。素敵。小川のそばに住むのが私の夢の一つだったの。あー、今私ほとんど完全に幸せよ。でも完全には幸せになれないの。だって見て、この毛。何色だと思う？少女は長いおさげの一方を寄せた肩越しに引き寄せてマシューの目の前に差し出しました。赤だね、とマシューが言います。少女はふーっと大きなため息をつきました。そうなの、赤なのよ。だから私完全に幸せになれないのよ。そばかすや緑色の目や痩せてることなんかは想像で忘れられるわ。でもいくら自分に、さあ私の髪はツヤツヤした真っ黒い髪だと言い聞かせても絶対に効き目がないのよ。これは一生の悲しみになるだろうと思うわ。あら、おじさん、おじさん。ちょうどこの時、馬車は並木道と呼ばれている美しいところに差し掛かったのです。リンゴの木がアーチをなしてずらりと並び、いい香りの白い可憐な花が頭上を雪のようにふんわりと覆っています。少女は痩せた両手を握りしめて恍惚としてそれを見上げたまま、長いこと身代にもせずたまりこくっていました。
そこで、とうとうマシューが話しかけました。疲れてお腹が空いてるんだね。少女は大きなため息とともに、夢から覚めて声を潜めて尋ねます。今通ったところは、なんていうの？並木道さ、なかなか綺麗なところさね。綺麗？そんな言葉じゃとても足りないわ。感激のあまり、私胸がキュッと痛くなったの。ものすごく綺麗なものを見るとそうなるの。今の場所、並木道なんて平凡な名前で呼んじゃいけないわ。そう、喜びの白い道にするわ。私ね、場所でも人でも気に入らない名前だと好きな名前をつけることにしているの。まあ、あれも綺麗ね。丘の頂から下を見ると池が見えます。中央に橋があり、水がクロッカスやバラの色、透き通った緑色など、さまざまに色合いを変えて見えます。あれはバーリー池さ。それも気に入らない名前ね。そうね。輝きの湖にするわ。ぴったりの名前をつけると、私ゾクゾクってするの。おじさん、そんな経験ない？マシューは考え込みます。そうさな。あるよ。キュウリの苗床を掘ると出てくる白いウジ虫。あれを見るとゾクッとするな。あら？それと私の言うのとはちょっと意味が違うんじゃないかしら。馬車がその先の丘を登り詰めて角を曲がったとき、マシューが言いました。さて、もうじきだよ。グリーンデイブルズは、あそこの、言わないで。当てさせてちょうだい。夕日は、もう沈んでいましたが、あたりはまだ薄明かりに包まれています。少女の目は、あちこちを見回していましたが、花咲く木立に囲まれて、ぼーっと白く見える家に吸い付けられました。その真上に、大きな星が一つ、キラキラ瞬いています。あれでしょ？見た途端に、ああ、我が家なんだって分かったわ。私ね、ずっとこれは夢に違いないって気がしてたの。私の腕、きっとそこら中あざだらけだわ。今日は何遍つねったか分からないもの。でも、これは本当なのね。もうすぐ、我が家へ着くのね。女の子はいらない。マシューが扉を開けると、マリラがいそいそと出てきました。ところが目にしたのは、窮屈な服を着て長い赤毛のおさげを垂らした奇妙な少女だったのです。マリラの驚いたことといったら、マシュー、この子は誰？男の子はどこなの？男の子はいなかったよ。この子供がいただけだ。いなかったって、だってスペンサーの奥さんに男の子が欲しいとちゃんと言っといたじゃありませんか。だが、やってきたのはこの子だ。あそこへ置いとくわけにもいかんので、連れて帰ってきたんだよ。二人が話している間、少女は黙りこくっていましたが、突然、ことの成り行きを悟ったようでした。少女は大切なカバンを取り落とし、両手をきつく握りしめました。おばさんは、私をいらないのね。男の子じゃないから。誰も私なんか欲しがらないんだわ。ああ、泣きたい。わーっと、少女は泣き出しました。マシューとマリラは、どうしてよいやらわからず、顔を見合わせました。とうとう、マリラがぎこちなく言いました。さあさあ、
そんなに泣くことはないでしょう。これが泣かずにいられると思って、おばさんがもしみなしごでやっと引き取ってくれるところへ来たら、男の子じゃないからいらないと言われたら泣くに決まってるわよ。マリラの顔に思いがけず歪んだような微笑が浮かびました。まあまあ、今夜外へ放り出そうってわけじゃないんだからね。ところで名前は何というの？少女は一瞬ためらって、お願い、コーディリアと呼んでくださらない？コーディリアと呼ぶって、それがあんたの名前なの？いえ違うけど、エレガントな名前だからそう呼んでほしいの。まったく何を言い出すやら、本当の名前を言いなさい。アン・シャーリー。しぶしぶ少女は答えます。でもどうせここにいられないのなら、しばらくの間でもそう呼んでほしいわ。アンなんてちっともロマンチックじゃないんですもの。もしアンって呼ぶんなら、終わりにEのついたアン、ANNE にしてね。おばさんはある名前を聞くとそれが文字になって見えるような気がしない？私はそうなの。 ANN のアンっていうのは嫌いだけど、 ANNE の方はずっと素敵に見えるわ。だからもし終わりに E のついたアンって呼んでくれるなら、コーディリアと呼ばれなくても我慢するわ。はいはい、わかりましたよ。さあ、なぜこんな間違いが起きたのか話しておくれでないかい？私たちはね、男の子が欲しいと頼んだんだけどね。でもスペンサーの奥さんははっきり女の子だと言ったわ。おばさんは私が綺麗で栗色の髪の毛の子だったら引き取ってくれるの？いいえ、マシューの畑仕事を手伝う男の子が必要なんですよ。さあ、夕食にしようかね。三人は夕食のテーブルに着きましたが、アンはほとんど何も喉を通りません。パンをぽっちりかじって、リンゴの砂糖漬けをちょっぴりつっついただけです。全然食べないね、とマリラが厳しい声を出します。とても食べられないわ、絶望のどん底にいるんですもの。ごめんなさい。この子は疲れているんだよマリラ、寝かせてやりなさい、とマシューが言いました。マリラはろうそくに火を灯して、アンを2階の東の部屋へ連れて行きました。廊下もその部屋も塵一つなく、きれいに掃除が行き届いています。寝巻きに着替えてもう寝なさい。ろうそくは後で取りに来るからね。火でもつけられたら困るから。マリラが行ってしまうと、アンは部屋を見回しました。白塗りの壁も、床も何もかもむき出しで、飾り一つありません。片隅に古めかしいベッドが一台あり、もう一隅には三角テーブルと洗面台があるきりです。アンはすすり泣きながら寝巻きに着替えると、ベッドに飛び込み枕に突っ伏して頭から毛布を引っかぶってしまいました。後でマリラがろうそくを取りに来ると、アンの脱ぎ捨てた服がだらしなく床に散らばっていて、ベッドがひどく乱れています。マリラはアンの服をきちんと椅子にかけ、ベッドのそばへ行って、ぎこちなくでも優しく声をかけました。ぐっすりおやすみ。途端にアンが毛布から顔を出して責めるように言いました。ぐっすり眠れるわけがないでしょ。今夜が私にとってどんな辛い夜か分かっているくせに。
そしてアンはまた潜り込んでしまいました。マリラが台所に戻るとマシューがパイプを吸っていました。気持ちが乱れている証拠です。困ったことになりましたね。とにかくあの子をすぐに孤児院へ返さなくちゃ。そうさな。だがあの子はいい子だ。あんなに痛がっているものを返すのはかわいそうな気がするがな。マシューったら、まさかあの子を引き取りたいって言うんじゃないでしょうね。何の役にも立たない子を。わしらがあの子のために何かしてやれるんじゃないかね。畑仕事の手伝いには誰か他の者を雇えばいい。だが決めるのはお前だよ、マリラ。わしはもう寝るよ。アンが目覚めた時はもうすっかり明るくなっていました。はじめアンは自分がどこにいるのか分かりませんでしたが、すぐに恐ろしい思い出がよみがえってきました。ここの人たちは私が男の子じゃないからいらないんだわ。でも今はすがすがしい朝です。窓の外は桜の花の真っ盛り。なんて美しいのでしょう。家の両側にはリンゴとサクランボの果樹園があって、それぞれ花をいっぱいつけています。タンポポがそこら中にあり、ライラックの紫色の花の甘く強い香りが風に乗って匂ってきます。左のなだらかな緑の畑の向こうに青い海がキラリと光って見えました。アンが窓辺にひざまずいてうっとりしていると、マリラが入ってきました。もう着替えなさいよ。ああ、外はなんて綺麗なんでしょう。こんな朝には世界中が大好きになりそうだと思わない？今朝は絶望のどん底じゃないわ。さっさと着替えて下へ降りてきなさいよ、マリラがそっけなく言いました。朝食が済むとアンは皿洗いをすると申し出ました。じゃあ頼もうかね。午後はホワイトサンズへ行ってスペンサーの奥さんに会わなくちゃならないからね。あんたも一緒に来なさい。そこでどうするか決めることにしよう。アンはテキパキと皿洗いを済ませました。マリラは昼食まで外へ出て遊んでもいいと言いました。大喜びで扉の前まで飛んでいったアンは急に立ち止まり、またテーブルのところへ戻ってきてしまいました。一体どうしたの？とマリラが聞くと、アンはうつろな声で答えます。どうせここにいられないなら、外へ出て木や小川や花と仲良しになっても別れるのが辛くなるもの。もう私の短い夢は終わったのよ。ねえ、窓敷きのあの葵はなんていうの？リンゴ葵ですよ。そういう名前じゃなくておばさんがつけた名前よ。私なら、そうね、ボニーにするわ。いいでしょ、ボニーって呼んでも。驚いたね。葵をボニーと呼ぶなんてどういうつもりなの？そうするといかにも人間みたいに思えるじゃない。ずっと親しみが湧くでしょ。葵だってただの葵と呼ばれるだけじゃかわいそうよ。おばさんもいつもただ女とだけ呼ばれていたら嫌でしょ。だから葵をボニーと呼ぶことにするわ。それからね、今朝窓の外に見た桜の木に雪の女王という名をつけたの。真っ白で
ても素敵だったから。マリラは地下室にジャガイモを取りに行きながら呆れてつぶやきました。あんな子は見たこともない。確かに面白い子だけど、マシューと来たらすっかりイカれちまって。午後、マリラはマシューに馬車を用意してもらってアンと一緒に乗り込みました。門を出るとき、マシューが誰に言うともなしにこう言いました。今朝ジェリーブートが来たから夏の間働いてもらうと言っておいたよ。マリラは返事もせず、栗毛の馬を激しく鞭打ったので馬車はものすごい速さで走り出しました。マシューはそれを悲しげに見送っていました。アンの身の上。私ね、このドライブを楽しむことに決めたわ。孤児院へ帰るなんて考えないことにしたの。まあ、綺麗なピンクのバラ。ピンクほど魅力的な色ってないと思わない？でも、赤毛の人にはピンクが似合わないのよね。子供の時赤毛でも大人になってから色が変わったなんて人、おばさん知らない？全然知らないね。マリラが無情に答えます。アンはため息をつきました。ああ、また一つ希望が消えたわ。私の人生はうずもれた希望の墓場よ。いつかこの文句を本で見つけたの。すごくロマンチックでしょ？ねえ、ホワイトサンズまでどのくらいあるの？5マイルですよ。どうせペチャクチャ喋るんなら、あんたのことを話してくれたらどうなの？でも、話したってつまらないことばかりだもの。いいから話してごらん。生まれはどこで、今いくつなの？この3月で11よ。アンは小さなため息をつきながら、気の進まない様子で喋り始めました。生まれたのはノバスコシアのボーリングブローク。お父さんの名はウォルター・シャーリー。お母さんの名はバーサ・シャーリー。両方ともいい名前でしょ？もしお父さんが例えばジェリディアなんて名前だったらがっかりだと思わない？人柄が良ければ名前なんかどうでもいいと思いますよ。あら、そうかしら。もしバラがバラという名じゃなくてアザミとかガンクキャベツとか呼ばれていたらあんなに素敵かしらと思うわ。そうそう、お父さんもお母さんも学校の先生をしていたの。とっても貧乏だったんですって。私は生まれた時ひどく痩せっぽちで目ばかり大きくて、あんなにみっともない赤ん坊は見たことがなかったってトマスのおばさんが言ったわ。でもお母さんはとても可愛いと思ったんですって。私が3ヶ月の時、お母さんは熱病で死んでしまったの。お母さんって呼べたら嬉しかったのに。お父さんも熱病にかかって、それからすぐに亡くなったの。孤児になった私をトマスのおばさんが引き取ってくれたんだけど、おばさんちも貧乏だったし、おじさんは大酒飲みだったの。8歳までそこにいて、4人の子供のお守りをしたわ。トマスのおじさんが事故で亡くなった後、私はハモンドのおばさんに引き取られたの。そこには子供が8人もいたわ。双子が3組もいてね。すごく世話が焼けたわ。2年してハモンドのおじさんが亡くなったので、私はホープタウンの孤児院へやられたわけ。ここへ来るまでそこに4ヶ月いたの。
アンは身の上話を終えて、ほっとしたため息をつきました。これまでの辛い身の上を話すのが嫌でたまらなかったのでしょう。学校へは行ったの？とマリラが尋ねました。あまり行ってないわ。でも読書は大好きだし、詩もたくさん暗唱できるのよ。でも勉強はだいぶ遅れているわ。トマスさんやハモンドさんは優しくしてくれたの？ええ、まあね。アンは困ったように顔をあからめました。もちろん親切にしようとしてくれたのは分かったわ。おばさんたちも心配事がたくさんあったから、いつもというわけにはいかなかったけど。マリラはそれ以上何も聞きませんでした。突然、マリラの心に、アンに対する哀れみの情が湧き上がってきました。なんと恵まれない、かわいそうな生活を送ってきたのでしょう。こんな少女を、また孤児院へ返してしまうのは、あまりにもかわいそうな気がします。馬車は、海岸沿いの道を走っていました。左側に、赤い砂岩の崖があり、その下の向こうには、キラキラ光る青い海が見え、カモメが飛んでいます。海ってきれいね。私カモメになりたいな。ああ、もうすぐね。着くのが怖いわ。すべての終わりみたいな気がするんですもの。ホワイトサンズの入り江にある大きな黄色い家に、スペンサー夫人は住んでいました。玄関に二人を迎えて、夫人はびっくりした様子です。スペンサーさん、ちょっと行き違いがありましてね。私らは弟さんに男の子が欲しいと頼んだつもりだったんですよ。と、マリラが言いました。まあ、カスバートさん、弟は娘をよこして確かに女の子だと言いましたよ。あの娘が聞き違えたのでしょう。本当に申し訳ありません。私らも直接あなたにお頼みすればよかったんです。とにかく、この子を孤児院へ返していただけますか。そうですね。でも昨日、ブリュエットの奥さんが見えて、手伝いの女の子が一人欲しいと言われたんですよ。あんなら、ちょうどいいじゃありませんか。ねえ。と、スペンサー夫人が言いました。ブリュエット夫人は、ケチで、癇癪持ちで、大層人使いが荒いという噂です。マリラは、そんな人のところへ、アンをやってしまうのかと思うと、両親がうずくのを覚えました。あら、まあ、ちょうどブリュエットさんがいらっしゃいましたわ。なんと都合のいいこと。さあ、カスバートさん、お座りくださいな。こんにちは、ブリュエットさん。どうぞお入りになって。スペンサー夫人は、手違いがうまく収まりそうなので、はしゃいだ声で言いました。でも、アンは両手を固く握りしめて、すくんだように、ブリュエット夫人を見つめています。この怖い顔の女の人のところへやられるのかしら。喉に大きな塊が突き上げてきて、目頭がじんとしてきました。ブリュエットさん、この女の子のことで、ちょっとした手違いがありましてね。カスバートさんがこの子を孤児院へ返すとおっしゃるんですけれど、あなたさえよろしかったら、この子をお手伝いにいかがでしょうか。と、スペンサー夫人が言いました。ブリュエット夫人は、アンを頭のてっぺんからつま先までじろりと見ました。大して特徴もないが、芯は強そうだね。うちへ来たら、行儀よくいい子でいてもらいたいね。よござんす、カスバートさん。この子を引き取りましょう。今連れて行っても構いませんよ。アンの絶望的な青ざめた顔を見て、マリラの心に哀れみの情が湧き起こりました。
この感じやすい子供をこんな意地の悪い女に渡せるものでしょうか。さてどうしましょうかね。まだはっきり返すと決めたわけではないし、マシューとよく相談してからお宅へ連絡しますよ、ブリエットさん。マリラがそう話しているうちに、アンの顔に希望の光が差して、目が星のようにキラキラと輝き始めました。スペンサー夫人とブリエット夫人が別の用事で席を外すと、アンはマリラのそばへ飛んできました。ああ、おばさん、本当に私をグリーン・ゲイブルズに置いてくださるの？それとも私がそう想像しているだけなの？アン、事実と想像と区別がつかないようじゃ困るね。まだはっきり置いてもいいと決めたわけじゃありませんよ。グリーン・ゲイブルズへ帰ると、マリラはマシューに一部始終を話しました。ブリュエットの神さんなんぞに、アンを渡せるかい。マシューはいつになく激しい声を出しました。私もあの人はどうも気に入らなくてね。でも、となると、私らがアンを引き取るってことですよ。兄さんはアンを置きたがってるんだし、私もまあ、義務のような気がしますしね。ただし、育てるのは私ですからね。兄さんは口を突っ込まないでくださいよ。マシューの顔が嬉しそうに輝きました。いいとも。だが、甘やかさない程度に優しくしてやっておくれ。マリラ、アンを引き取る。その晩、アンが寝る前に、マリラは厳しい声で言いました。アン、昨日の晩、あんたは脱いだものを床に放りっぱなしにしていたね。ちゃんと畳んで、椅子にかけておかなくちゃいけませんよ。昨日は、あんまり悲しくて、そこまで気が回らなかったの。今夜はちゃんとするわ。さて、じゃあお祈りをしてベッドに入りなさい。お祈りなんてしたことないわ。アンの言葉にマリラはぎょっとした顔をしました。なんだって？お祈りを習ったことがないの？神様のことも何にも知らないの？神は無限にして永遠に変わらぬ霊なり。地と力と神聖と正義と善と真の存在なり。アンがスラスラと言いました。マリラは少しほっとした顔になりました。よかった、全く知らないわけじゃないんだね。だけど毎晩お祈りをしないなんて悪い子ですよ。私みたいな赤毛の子がどうしていい子になれるのよ。赤毛じゃない人にその辛さがわかるもんですか。とがめるようにアンが言います。アン、とにかくここにいる限りはちゃんとお祈りを言ってもらいますからね。はい、でもなんていうのか教えてね。マリラはちょっと考え込みました。この大人びた風変わりな少女に子供っぽいお祈りはどうもふさわしくありません。あんたはもう大きいんだから、自分で神様に感謝するお祈りを考えなさい。じゃあやってみるわ。アンはひざまずいてマリラの膝に顔をうずめました。恵み深き天の父よ、私に喜びの白い道と輝きの湖とボニーと雪の女王をお与えくださってありがとうございます。感謝することはそれだけですが、お願いが二つあります。どうか私を
グリーンゲイブルズにいさせてください。そして、大きくなったら、美人にしてください。かしこ、アン・シャーリー。この途方もないお祈りに、マリラはびっくり仰天してしまいました。早速明日から、まともなお祈りを教えなくてはなりません。台所へ戻ると、マリラはマシューにきっぱり言いました。マシュー、あの子には誰か引き取って教育してやるものが必要ですよ。小ざっぱりした服をこしらえて日曜学校へも行かせなくてはならないし。私も忙しくなってきましたよ。でも、まあ決めたんだから、頑張ってみましょう。考えることがあって、マリラは次の日の午後まで、アンを引き取ることを言わずにおきました。午前中、マリラはアンにいろいろ仕事をさせ、厳しい目で観察しました。その結果、アンがとても賢く、素直で、仕事も早いことが分かりましたが、ただ一つ大きな欠点は、仕事の途中で空想にふけり出すと何もかも忘れてしまうということです。昼食の皿洗いを終えると、アンは痩せた体を震わせ、頬を紅潮させて、マリラに迫ってきました。ああ、おばさん、お願いはっきり教えて。私をここに置いてくださるのかどうか。ずっと我慢してきたけど、もう待てないわ。そうだね。じゃ、言いましょう。あんたがいい子でいて、ありがたいという気持ちをちゃんと示してくれるなら、ここへ置いてもいいと、マシューと決めましたよ。おや？あんたどうしたの？私、泣いてるの。アンはうろたえたように答えます。なぜかわかんないんだけど。ああ、私嬉しい。ものすごく幸せよ。興奮してるんだよ。さあ、そこに座って落ち着きなさい。ねえ、おばさんをなんて呼べばいい？カスバートさん？それともマリラおばさん？ただのマリラでいいよ。マリラだけじゃ、なんだか失礼みたいだわ。マリラおばさんと呼びたいわ。だって、私にはおばさんも、おじさんもいないんですもの。いいから、ただマリラと呼んでおくれ。ところで、アン。暖炉棚の上に、カードがあるから、持ってきなさい。主の祈りが書いてあるから、午後それを覚えるんですよ。台所で、アンはそのお祈りの文句を覚えようと、しばらくおしゃべりをしませんでしたが、急に思いついたように、マリラに尋ねました。マリラ、このアボンディで、私に真心の友ができるかしら。え？何の友達だって？真心の友。つまり、自分の心の内を、何でも話せる親友よ。果樹園の丘にいるダイアナ・バリーなら、年も同じだし、いい子だから友達になれると思いますよ。アンは目を輝かせて、また聞きました。ダイアナって？どんな子？まさか、赤毛じゃないでしょうね。とても可愛い子ですよ。目も髪も黒くて、頬はバラ色でね。でも、性質がいい方が、見かけよりずっと大切ですよ。マリラは、教訓を垂れるのが大好きで、子供に何か言うときは、必ず一つ教訓を入れるべきだと思い込んでいるのです。よかったわ。自分はダメでも、親友が綺麗な人なら嬉しいもの。トマスさん家にいたときね、本箱のガラスに映った私を、ケイティ・モーリスと名付けて、とても仲良くしていたの。その本箱には魔法がかかっていて、おまじないの文句さえわかれば、ケイティのところへ行かれるんだと想像していたの。ハモンドさん家にいた時は、小さな谷間の
小玉をビオレッタと名付けて友達になったのよ。でも別れる時は辛くて泣いてしまったわ。あんたと来たら現実と想像がごっちゃになっているんだから困ってしまうね。さあさあ自分の部屋へ行ってしばらくおとなしくしていなさい。部屋の窓際に腰を下ろしたアンはまたもや空想にふけり始めます。この部屋を想像で美しく模様替えしようと、まず床にはピンクのバラ模様の白い絨毯、窓にはピンクの絹のカーテン、壁には金銀の刺繍飾り、家具はマホガニ、そして私は豪華な長椅子にゆったりと腰掛けているの。髪の毛は艶やかな黒で、私の名はコーディリア・フィッツジェラルド姫。ああダメ、それだけは信じられないわ。アンは鏡に映るそばかすだらけの顔と真面目腐った灰色の目を見つめました。あんたはただのグリーン・ゲイブルズのアンよ。でもそれが一番だわ。リンド夫人、恐れをなす。アンがグリーン・ゲイブルズへ来てから2週間経ちました。レイチェル・リンド夫人はあれ以来悪性の流感にかかって家を出られなかったのですが、やっと医者の許しが出ていそいそとやってきました。マシューとマリラの引き取った女の子が見たくてうずうずしていたのです。リンド夫人は流感の辛さをこまごまとマリラに説明してからいよいよ本題に取り掛かりました。あんな行き違いがあってあんたもさぞ困ったでしょうね。あの子を返せなかったの？マシューがとても気に入っちまってね。欠点はあるけど明るいいい子だから引き取ることにしたんですよ。今アンを呼んできますからね。すぐにアンが元気よく走ってきました。けれど見知らぬ人を見て急にはにかみ戸口で立ち止まりました。窮屈な短い服を着ているため細い足が嫌に長く見え、そばかすと赤毛がいつになく目立っています。おいあんま、なんてガリガリしたみっともない子だろうね。こっちへ来てよく顔見せておくれ。そばかすの多いこと。髪の毛はまるで隣人みたいじゃないかね。リンド夫人は思ったことをすぐに口に出すのを自慢にしているのです。アンはひとまたぎでリンド夫人の目の前に立ちました。体をブルブル震わせ、顔が怒りで真っ赤です。大嫌い。アンは声を詰まらせ、床を踏み鳴らしました。大嫌い、大嫌い、大嫌い。そういうたびに、ますます足音が高くなります。なぜそんなことを言うの？失礼で、下品で、感情のない人ね。自分がそう言われたらどんな気がすると思って？あんたなんか絶対に許さないから。ドシンバタン、アンは怒りを込めて激しく床を踏みつけました。ひどい癇癪持ちだ。リンド夫人は恐れをなしました。アン、2階へ行ってなさい。マリダンが言いました。アンはわーっと泣きながら2階へ駆け上がってしまいました。マリラ、あんな子を育てるんじゃ大変だね。するとマリラは自分でも思いがけないことを言ってしまいました。何も顔形をとやかく言わなくてもよかったのに。なんだって？あんな癇癪持ちの子の肩を持つ気なの？いえね、あの子はまだちゃんと教育ができてないんだから。あんたもちょっと言葉がきつかったんじゃないかしら。リンド夫人はすっかり気分を害して立ち上がりました。
そう。あんたは私よりも、あのみなしごの気持ちを尊重するんだね。あんたも厄介な荷物を背負い込んだものですよ。もう、ここへ来るのは、しばらく遠慮させてもらいましょう。2階へ上がりながら、マリラは考えました。どうしてアンを罰したらいいかしら。無知で打つわけにもいかないし。アンはベッドに突っ伏して激しく泣いています。アン、あんなことをして恥ずかしいと思わないのかい？あの人こそ、私をみっともないとか赤毛とかいう権利はないわ。マリラだって、誰かに面と向かって痩せっぽちでみっともないと言われたら、どんな気がすると思う？不意に、マリラに昔の記憶が蘇りました。子供の頃、おばが誰かにこう言っているのを耳にしたことがあるのです。かわいそうに、あの子は色黒でみっともないし。その時の胸に突き刺さるような痛みが消えるまで、確かに50年はかかったのでした。そりゃあ、レイチェルも言い過ぎたとは思うけれど、あんたも行儀が悪かったね。そうだ、レイチェルのところへ行って、謝っていらっしゃい。いや、絶対に嫌です。蛇やカエルのいる暗い牢獄に飲まず食わずで放り込まれている方が、まだマシだわ。アンがきっぱり言います。じゃあ、謝る気になるまで、ここにいるんだね。一晩よく考えなさい。そう、アンを叱ってはみたものの、マリアは、リンド夫人のあのびっくり仰天した顔を思い出すたびに、我知らず、笑い出したくなるのでした。次の日の朝、アンが朝食に降りてこなかったので、マリラはマシューに昨日の話をしました。レイチェル・リンドも一度くらいギャフンと言わされてもいいさ。おせっかいな女だ。これがマシューの感想でした。マシュー、あんたに驚きますね。アンがひどい振る舞いをしたというのに、その肩を持つんだから。いや、そういうわけじゃない。とにかく、あまりきつく叱らんでおくれ、マリラ。その日の昼食も夕食も、アンがガンとして降りてこないので、静かな、気まずいものになりました。マリラが外へ出て行くと、マシューは、まるで泥棒みたいに忍び足で2階へ上がっていきました。そーっと、アンの部屋を覗くと、アンが窓辺に座って、悲しげに庭を見ています。アン、どうしているね？マシューは声を潜めて呼びかけました。力なく、アンは微笑みました。大丈夫よ。空想にふけていると、時間が経つわ。寂しいけど、そのうちになれるでしょう。あんや、その、早いとこやって済ませたらどうかね。いずれはせにゃならんのだから。お前がいないと、下は寂しいよ。いい子だから、行って謝っておいで。おじさんがそんなに言うなら、いいわ。行きます。本当は、私も少し後悔しているのよ。うまくいったとほっとして、マシューが言ってしまった後、アンはマリラに言いました。私、リンドのおばさんに謝りに行くわ。マリラに連れられて、リンド夫人の家へ行く途中、アンのうなだれた様子はすっかり消え去り、アンは顔を上げて、ウキウキした表情で、いそいそと歩いて行きました。でも、家へ着いた途端、元の後悔した表情に戻り、アンはいきなりリンド夫人の前にひざまついて、両手を握りしめ、
声を震わせていました。ああ、リンドのおばさん、本当にすみませんでした。真実を言われたのに、あんなひどい癇癪を起こしたりして、ごめんなさい。どうか許してください。さもなければ、おばさんは哀れなこの私を一生苦しめることになるんです。お願いします。一言、許すと言ってください。アンのお詫びには、確かに真心がこもっていました。でも、マリラには、アンがそのお詫びを楽しんでやっているように思えてなりません。けれど、人のいいリンド夫人は、すっかり機嫌を直して、心から言いました。さあ、もうお立ちなさいよ。もちろん許しますとも。私もちょいと言い過ぎたものね。そうそう、子供の頃は赤毛だったけれど、大人になってそれが綺麗な金褐色になった人を知ってますよ。まあ、おばさんは私に希望を与えてくださったわ。ありがとう。あの、お庭がとても素敵だから、見ていいですか？アンが出て行くと、リンの夫人はマリラに言いました。ちょいと風変わりだけど、人を引きつける子だね。マリラ、私はあの子が気に入りましたよ。帰りに、空にはもう星がいっぱい出ていました。風が梅雨に濡れたシダのツンとする香りを運んできます。向こうの影深い中に、グリーンゲイブルズの台所の明かりがチラチラ瞬いて見えます。急にアンはマリラに寄り添って、その固い手のひらに自分の手を滑り込ませました。我が家へ帰るのって嬉しいわね。アンの手のぬくもりがマリラの心に今まで知らなかった甘い心よい感情を湧き上がらせました。それは多分母親の情というものなのでしょう。黒髪の親友ダイアナ。どう、アン、気に入ったかい？とマリラが聞きました。ベッドの上に広げられた新しい服をアンは気難しい顔で見つめています。それは焦げ茶色の服と白黒のチェックの服と、もう一枚はゴワゴワした品の悪い青色の服で、三枚ともマリラが仕立てたものでした。形はどれも同じで、ひだのないスカートと飾りのない袖、どこもかしこもきちきちのそっけないデザインの服です。気に入ったことにするわ、とアンが浮かない声を出しました。なんだって？この服のどこがいけないというの？だって素敵じゃないんですもの。一枚くらい膨らんだ袖のだったらよかったのに、今とても流行ってるのよ。私はあんたを見えっ張りにする気はありませんよ。小ざっぱりした服を三枚もこしらえてもらってありがたいと思いなさい。明日はそれを着て日曜学校へ行くんですよ。マリラは大いに機嫌を損ねて下へ降りていきました。次の朝、マリラはひどい頭痛がしてアンを日曜学校へ連れて行かれなくなりました。リンドのおばさんに連れて行ってもらいなさい。お行儀よくしているんですよ。白黒のチェックの服を着て、平べったい小さな水平帽をかぶったアンは、みすぼらしくはありませんでしたが、その痩せた体がますますガリガリに見えました。アンは道の途中に咲き乱れていた金ポーギや野バラで帽子をゴテゴテと飾り立てて得意になって歩いていきました。リンド夫人の家へ行くと、もう出かけてしまった後だったので、アンは一人で教会へ来ました。帽子に派手な飾りをつけたこの奇妙な見知らぬ少女を、アボンリーの少女たちは好奇の目で見つめましたが、誰も話しかけようとはしませんでした。アンは
他の少女たちがみんな膨らんだ袖の服を着ているのを見て、とても惨めな気持ちでした。結局、日曜学校も教会も、アンには退屈でたまりませんでしたが、運よく席が窓際だったので、ずっと空想にふけっていたのでした。次の金曜日になって、初めてマリラは、アンが帽子を花で飾り立てて教会へ行った話を聞きました。おかしな真似をしてくれたものだね。あんたも困った子だよ。服に花飾りをつけていた子はたくさんいたのに、なぜ帽子につけちゃいけないの？口答えはおよし？リンドのおばさんは、恥ずかしくて穴があったら入りたい気持ちだったと言ってましたよ。私があんたに、あんなおかしな格好をさせたんだろうと、悪口を言う人もいたそうだし。はあ、ごめんなさい。アンの目に涙が浮かびました。おばさんを恥ずかしめる気なんかなかったのよ。孤児院へ返されても文句は言いません。もう泣くのはおやめ。それよりいい話があるんだよ。今日の午後、ダイアナ・バリーの家へ行く用事があるから、あんたも一緒に来て、ダイアナと友達になればいい。アンは両手を握りしめて、パッと立ち上がりました。まあ、私怖いわ。もしその子が、私を好きになってくれなかったらどうしよう。大丈夫だよ。ただし、ダイアナのお母さんは、しつけに厳しい人だから、お行儀よくしていないと、ダイアナと遊ばせてくれないかもしれないからね。おやまあ、この子ったら、震えているじゃないの。実際、アンはガタガタ震えていて、顔が緊張で青ざめています。ああ、マリラ、親友になって欲しい子の家へ行くのに、そのお母さんに気に入られないかもしれないと思うと、胸がドキドキするわ。二人は、果樹園の丘のバリー家へ出かけていきました。バリー夫人は、背が高く、目も髪も黒く、きつい口も通しています。ようこそマリラ、どうぞお入りになって。ああ、こちらがお宅で引き取られたお子さんね。ええ、アン・シャーリーと言います。と、マリラが答えました。ダイアナは、ソファーに座って、本を読んでいました。母親譲りの黒い目と黒い髪、バラ色の頬をした、とても可愛い少女です。これがうちのダイアナです。ダイアナ、アンにお庭を見せておあげなさい。二人が外へ出ていくと、バリー夫人はマリラに向かって言いました。あの子は本の虫ですの。ですからお友達ができれば、少しは外へ出て遊ぶだろうと思って期待しているんですよ。庭は夕焼けでほんのりとピンク色に染まっています。周囲には高い柳やもみの木があり、小道は貝殻できれいに縁取りされていて、真っ赤な芍薬、色とりどりのおだまき、ラッパ随仙、紫色の蘭などが咲き乱れています。二人の少女は華やかな鬼百合の一村を挟んで、はにかみながら見つめ合っていました。両手をぎゅっと握りしめ、声を潜めて、アンが言いました。ダイアナ、あんた、私を好きになれそう？真心の友、つまり、親友になってくれる？ダイアナは笑いました。何か言う前には必ず笑うのです。ええ、なれると思うわ。妹は小さすぎるし、私、遊び友達が欲しかったの。これからずっと友達でいるって、誓ってくれる？アンが真剣に聞きました。いいわ。でも、どうやるの？まず、二人の手を組むの。本当は流れる水の上でやらなくちゃならないんだけど、今は、この小道がそうだと想像しましょう。私が最初に誓いの言葉を言うわね。太陽と月がある限り、私は親友ダイアナ・バリーに忠実であることをここにおごそかに誓います。
さあ、次はあんたの番よ。私の名前を入れて誓うのよ。ダイアナはちょっと笑ってから誓いの言葉を言い、またちょっと笑いました。あんたって変わってるわね。でも私あんたが好きになりそうよ。ダイアナは帰り道、丸木橋のところまで送ってきてくれました。二人は腕を組んで歩き、明日の午後また遊びましょうと約束して別れました。ああマリラ、私今プリンスエドワード島で一番幸せな女の子よ。明日ベルさんの白樺の林におままごとの家を作ることにしたの。薪小屋にある欠けたお茶碗やお皿をもらってもいい？ダイアナがね、ワクワクするような本を貸してくれるって。それから橋場みだにのネリーっていう歌も教えてくれるんだって。ダイアナより私の方が3センチ背が高いのよ。でもあの人の方がずっと太っているわ。私たちね、丸木橋のそばの泉をドライアッドの泉と呼ぶことにしたの。エレガントな名でしょう。確かドライアッドって妖精の大人のことだと思うけど、ダイアナをしゃべり殺さないでほしいと思うね、とマリラが言いました。幸せいっぱいのアンをますます頂点にしたのはマシューでした。ちょうどカーモディから帰ってきたマシューは、ポケットからおずおずと小さな包みを取り出して、マリラを見逃してくれという目で見ながらアンにそれを渡しました。お前はチョコレートキャンディーが好きだと言ってたから少し買ってきたよ。マリラはふんと鼻を鳴らしました。歯にもお腹にも良くないのに。いいよいいよ、そんな顔しないで。せっかくマシューが買ってきたんだからもらっておきなさい。今夜は一つだけにするわ。ねえ、ダイアナに半分あげてもいい？分け合って食べた方が2倍おいしいものね、とアンが嬉しそうに言いました。今回の朗読はいかがでしたか？それではまた次回お楽しみに。